バイティアオチャンネルママでーす。今回は2年ぶりにフィアスティックアウトドアさんにお邪魔しております。もうオープンから2年経って、そう、店内ガラリと変わってて、本当にここでしか取り扱ってないギアがたくさんあるので、そちらの方をメインで紹介していきたいと思います。じゃあ早速見ていきたいと思います。はい、レッツゴー。まず一つ目はこちら、ノラホリックさんのシェードとランタンスタンド。これも珍しい形しててめっちゃ可愛くないですか。で、光も独特な、こんな感じで虹色に光る、光が漏れる感じのシェードになってます。ノラホリックって初めて聞いた。しっかりしてるの、かなり。これ鉄かな。あ、でも軽い。ステンレスですよ。思ったより軽い。で、なんか中がこういう感じでミラーみたいに反射してるから、光も綺麗に反射。こんな感じで。珍しい、すごい。このランタンスタンドもこの2本出てて、ここにかけるっていうのがめっちゃ珍しい。ここで1回クロスして2本やからめっちゃ安定して、こう重くてもしならないという、しっかりして、しっかりした作りのランタンスタンド、すごい。ウォールナット使ってんの。これが、言った月かけて月のその形をしてて、見る角度でその月の位置引きで、こうやったらちょっと広がるし、みたいな感じで作ってて。で、これも、確かこう、でやったっけな。逆付けやった。逆付けで、通常1個しかつけられへんけど、逆付けでこうやると2個つけれたりとかもできるっていうので、アレンジしてる人も見てます。すごい、はい、ってな感じっす。これ言われな分からへんな。でもそうなんですよ、これ言わんと分からへんよねっていうので、うん、すごい。そういうのやった人が分かる、ね、そうそう、基本日本が珍しい、まあ、使い方でそれぞれ変えて、それで突きかけ、そうそう、で、ここでちょっと後ろに浮かしたりとか、なるほど、ここが動くっていうのが、すごい、はい、ありがとうございます、はい、はい、こちらもノリ、ノラ、ノリやってこちらもノラホリックさんの鉄球っていうシェード、ゴールゼロ用のシェードやねんけど、すんごいトゲトゲしい、あの見た目やけど、光らすと影がすごい綺麗なの。これ電気消しましょうか。え？こんな感じで影がすごい万華鏡みたいな。で、こちらのシェードはゆるまるさんというアートユニットのお二人が作ってるみたいなんですけど、すごいなんか存在感が。なんかこの照明系の、なんていうの、
シェードとかこういうランプを作ってはるユニットさんがキャンプ用に作ったシェードになります。これ照らしたらすごい綺麗なんで、キャンプでもすごい夜綺麗に光ると思います。ゆるまるさん初めて見たけど、結構カスタムでこの虹色な感じとこちらのちょっとゴールドやね、このシェードが今フィアステックさんで展示してあります。展示販売してあります。実際照らした感じはこちらです。あっちの多分イメージしてる感じかな。綺麗、繊細な柄やね。でこの中にシェードが入るぐらい小さくなるので、このポーチこんな感じで釣り針みたいな、これがあれになる。すごい持ち運びも便利やし、カラビナまでついてる。こうコンパクトになるっていうのもキャンプのやっぱりあるべき姿よね。小さく持ち運べる。ゆるまるさんチェックです。でお次はこのバッカリスさん、ゴールゼル用木製キャップ、これがなんか北海道のメーカーさんで、木をねこんな感じでゴールゼロ入るように、これでね立つっていう。めっちゃ可愛い木やわ。珍しい木でこういうので、このツイストベール、コールゼロ用のツイストベールはここネジネジしてあるタイプで、めっちゃ可愛いの。金色と黒とあります。ネジネジが可愛いですよね。バッカリスさんで、このみやび用のツイストホヤガードで、黒染めと真鍮がこれもあります。みやびのこのガードが珍しいから、多分これ初ちゃいますか。みやびのガードはめっちゃ可愛い。これもバッカリスさんから出てます。ここでしか買えません。北海道からはるばるね大阪まで来たギアです。はい、じゃあお次はこちらのドメゲさんのゴールゼル用シェードとカバー、すごい斬新、可愛くない、キノコみたい。いろんな形とかいろんな色があって、めっちゃ面白い。これとかほんまにキノコみたい。6時まで、ほんま、個体差がすごいから。ドメギさんは全部一点物ですね。ドメギさん、ドメギです。ドメギ、あのかそうです、和歌山の海南市の、あ、あのもともと漆の工芸品とかを作ってるブランド、あの工芸品を作ってるところが作ったブランドなんですけど、ドメギさんですか。ドメギアウトが最近すごいなんかあの人気出てて、へえ、めっちゃ可愛い。で、ファットウッドとレジン混ぜてるんですよ。ファットウッドなんですよ、はいはいはい、その木の部分が全部で、全て一点物なんで、はいはい、あのその柄がなくなるともうそれは一切手に入らないっていう。形はなんかパターン、何パターンかあるんですけど、いろいろいろんな形あって、そうです、そのなんか組み合わせとか色の出方とかは全部全て一点物。すごい、ファットウッドあの色してる。ちょっとツヤがあるような。似合ってもらったらあの香りもファットウッドの香りして、あ、ほんまや。で、若干あの蜜出てた、ヤニか、ヤニが出てたりもするんで、燃える
燃えますねそれは燃えますねファットウッドやからねへえめっちゃ可愛いキノコみたいほんまにそうなんですよねキノコやもんこれ面白いドメギさんで最近出てんのがこっちのこのカバーが最近出た新商品ですそのカクカクしたやつ、はい、これも一緒ですファットウッドとレジンであ、ああ綺麗組み合わせて使ってはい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 キノコやねほんまにそうですねキノコやの形だったりちょっと変え、ね、何パターンかあったんですよその形がほーへー今つけてたあの、うん、ピンクの大きいのはベル対ベルっていう形ですあ、はいはいはいこれ、はい、へーあ、ベルねベルっぽい形なんであのベルねはい、あのベルですすごい、かわいい自分好みにカスタムできるシェードとカバーそうです世界に一つだけのカバーすごいこれ面白いドメギさん要チェックですねこれ要チェックですこれは取り扱いは結構ありますショップさん和歌山バトラコスバトラコスさんあ兵庫ワイズキャンプあーはいはいはいマーケット姫路の方のそうですね大阪ペトラックスあ、じゃあ少ないですね。関西で言ったら4店舗ですね。うちの一つがこちら、フェラステックさん。京橋だからアクセスもいいね。アクセスいいし、うん。もう駅すぐやから。逆に言うと、あの各店舗が全部違うのを持ってるから。ああ、そっかそっか。そうそう、全部1店舗やから全部違うの。これ、店舗で被ることってないんですよ。あ、そっかそっか。1店舗やもんね。そうそう。なるほど。僕はだから お客様とか、で気になってる方がいらっしゃるんだったらもう迷ってるんやったら買った方がいいですっていうのは一応伝えてますもう早いもん勝ちでそうですよねほんまやドメギさんこれから来るんちゃいますかこれは多分来ます来ます完全来ますもう来てますね僕もうめっちゃ好きなんでこういうの好きと思うドメギさん要チェックです各放送大阪ではここだけ取り扱いですその出てる部分が、うん、あこれここがマイナスドライバー代わりになってここが線抜きになるんでそうなんですよでここのネジを外してもらって、うん、ここのワッシャーを抜いてもらって鍵入れて、はいはい、で閉じこうすると閉じれるっていうのであなるほど、はい、そういうことすごいこれ、しかもここで、あ、そうです、できます、ね、できますこう、こんな感じあ、そうです、そうですね、ぽいよ鍵つけられますあ、もうおー、簡単だいや、これかわいいキーケースっていう、シャークボムキーこんなん男性好きでしょ、これ男子のみんなすごい、いろんなこっちはナイフっすあこれはナイフこっちはナイフでこっちがキーケースキーケースはいへえすごい面白いへえいやこれ面白いなこれはそれはフライトタグってなんて言ったらいいんかなアメリカの、うん、空軍とかが出発前とかにこのタグをピッてへえ何やったっけななんかあるんですよそういうのそれもこれもキーホルダーみたいな感じそうですそうですうんだからつけてもらってここにつけたりあーなるほど この写真の感じですあーかっこいいだいぶアメリカの感じを寄せててで色も一応な空軍とか海軍とか、はいはい、陸軍とかのイメージした感じの色分けしててその白やったらエアフォースっていう名前でなってて空軍ってこと空軍ですシャークボンブーツタックホースですこういうの意味のどうでしたか久しぶりのショップ動画ですけどほんまや久しぶりやでもやっぱ2年経つとすごい変わるもんなんですねショップいやオープンから知ってるけど
どういう感じで変わってったんか気になるけども。いやほんまに1回目の動画見てからこっち見てください。もう全然違うから。びっくりしました。いやもうほんまにここでしか見たことないギアたくさんあったんで、ぜひクラシックさんしてみてください。なんか広めたくないっていう人おるらしいけど、広めていきます。で、まあいつものいつものって言ったらあれやけど、私が激推ししているエスカルゴマットワイドも置いてますので、ぜひ見てみてください。寝転がられへんけども、ここでは。ね、白井さん、はい、オーナーもほんまおもろい人なんで、ぜひくつろぎに来るだけでも来てみてください。大阪のフェアスティックアウトドアさん。フェアスティック、フェアスティック大阪京橋のフェアスティック。パパさんはどれが気になりましたか。ハクの T シャツ。後ろの。いや、ほんまでもびっくりした。ハクの T シャツ置いてたから。びっくりした。いや、なショップで見たことないもん。だっておしゃれキャンパー絶対着てるやろ。そう。ハクのね。確かに。ハク。でもね、XL しかないんですよ。分かってるんで。ほんまに次来るときはL サイズも用意しておいてください。ね。ということで終わりましょうか。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ファイティアオチャンネルママでした。バイバーイ。